お待たせいたしました。普通教え駅まもなくの発車となります。ご利用のお客様はご乗車になりましてお待ちください。なお、サインの扉が開きます。扉付近のお客様はご注意ください。お出口は左側です。まもなく柴又です。
お仕上げください。次はお手に止まります。島の扉をお閉めください。日暮里方面は次の青瀬を乗り換えで。閉まる扉ご注意ください。2番線扉閉まります。おしゃべりください。別サイト対象に止まります。閉まると思いご注意ください。
は次、西です。まもなく次、出口は左側です。次は屋敷の東野です。まもなく屋敷の出口は左側です。